ームあの子のブーツは豚の耳の匂いさんからいただきました。すいません、声優さんに詳しくない友人にシャオリンのことを、だから弱い方の後藤さんだよ、弱い方と説明してしまってすいません、すいません、すいません。弱い方って、これ、これちょっとこれはまあ後藤さんっていうとですよ、そうそう、比較対象が、まあ、比較っていうかまあね、そうですね、比較対象としてこの番組だととりあえずまあ後藤ね、優子さんっていう方がもう一人いらっしゃいますから、うん、後藤さんといえばっていう話ですよね。それは優子なの沙織なのとっていうことですよね。そうですね、別に後藤さんが、あ、さっちゃんが弱いっていう風に思われているのではなく、多分もう一人の後藤さんが強すぎるのかもしれない、うん、あれちょっと あの方はちょっと強いかもしれないですね、イメージがね、イメージがね、イメージが、言うても女性ですから、そうです、ロングスカートとか履いたら結構女性っぽいよ、あの人結構女性っぽいよ、あんまり見たことないでしょ、日だまりでねロングスカートを履いてきたりとかする、スケバン、違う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 夏とかね、こう流行りのね巻き下丈ワンピとか着てたりするんですよ、うん、かわいい、ただ強い強い強いっていう比較対象のもとに、まあ、後藤さおさっちゃんの方は、うん、まあ、比べると弱いかなみたいなことなのかね、どうですか、こういうふうに、あ、はかなげ、いいこと言った、うんうん、どうですか、こういうふうに言われることを、それで私だと認識していただけるならって感じですけどでも名前がいいです、そうだよね、そうだよね、そうだよ、シャオリンね、シャオリン、なんか考えちゃった、シャオリン、ごめんごめん、シャオリン、シャオリンカンペも作っちゃったで、カンペがどんどん増えていくな、うん、サオリが好きです、サオリ、サオリ、サオリン、サオリがいいですか、サオリがいいです、サオリさん、サオリちゃん、サオリン、サオリ、サオリ、サオリはさ、あ、行くと、お、サオリはさ、みたいなこと、え、じゃあ私もさっちゃんよりサオリがいい、さっちゃんでいい、あ、そうあ、そこは、そこは即否定だ、さっちゃんでいい、ゆうこさんが一番最初にさっちゃんって言い始めてくれたんですよそうだよね、そう、だからりょうこさんがさっちゃんでいてほしい、そうか、その他はサオリ、サオリがさ、みたいな、おお、サオリンは恥ずかしいですね、サオリンは恥ずかしい、恥ずかしいんです、なるほど、そうか、サオリンも恥ずかしいんだけどな、言ってじゃあ次からこのカンペに行くんで、おおや、そう、私はサッちゃんでいいの、わー、いい、そっかそっか、ありがとう、サオリでもいいです、ほんと、じゃあよし、私も使い分けよう、おお、よし、どうしたらいいよし